おはようございます。ベイサイドイングリッシュ英語コーチの中尾雅宏です。今朝もこれから朝のビジネス英語勉強会、横浜へ向かうところです。先々週からですね、新しい方がまた1人入られまして、全部で7名ですね、皆さんと一緒に行っております。今週のテーマもテッドからですね、今日は近道についてデザイナーと設計者の方と、私たちユーザーのそうですね、分岐点っていうのがその近道っていうことなんですね。設計者がこういうふうに使ってほしい、こういうふうに、使われるだろう、設計したところと、私たちユーザー、自分たちがこういうふうに使いたいっていうところのその分岐点にできるのが近道ということで、消費者であったり、その使う側の人たちっていうのは、自分たちの中で時間を、短くするために、もしくはコストを下げるというような、そこにそうですね、ニーズを見つけ出して、それをしっかりと、製品にしていったり作品にしていったりということが必要なんじゃないかということなんですね。でその近道っていうのは確かにその製品開発、商品開発だけではなくて、いろんなところに、見えてくるわけですけども、例えば仕事の仕方にもそうです、勉強の仕方にもそうですし、生き方にもつながってくるのではないかと思います。そうですので、いろんなところに、私たちのショートカット、それはちょっとしたこう知恵であったり、次を利用したいものであったり、加工したいものであったり、いろんなところに考えられますので、いい意味でも悪い意味でも、どういうふうに皆さんがそのショートカット、近道を捉えていらっしゃるのか、またどういうふうに実際に、自分がショートカットするときはどういうときかというのを、自己自身に